きますから、めちゃくちゃ歌いまくるんで遊びに来てください。ありがとう。情熱で目隠し切なるのサクセス、あなたはユートピア、果てはヒーロー、紡ぎ出されたトロフィー、文字なし宇宙へ狙い撃ってるね。ヘイミスター哀れな子羊、エナメルからむき出し、それはご機嫌のナンバーかき鳴らしてるグッドラックのモリラピー、想像できるは夢の中、今日もマウントの上の血みどろ、俺はシラフだ、酔ってるのはロメン、それは想像よ妄想よ、右手差し出してもお預けなのばんさん、利益とメカニズム詳しく調べたいのはサイコアナリシス、届いてくる意識、サイコアナリシス、正三角形の挑発キャラクターブーノスタルジア。涙を酒で割って飲み干してもナンセンス、ただの催眠術、生かす魔術、右手差し出してもお預けなのパンサンクラフト、利益とメカニズム詳しく